いう状況これ。なんで私グーで拳握ってんだろう。なになにこれクリックしたら進む？見つめ合いましょう？これはゲームを切れと言われている？もしかして。ゆりさんの死のループと同じだったら、新しく、まあでもロードするデータがないから、一旦ゲームを切ることでしか進まないと思ったけど、再開するんだ。ごめん、めっちゃグーパン構えてた。唐突だけど、辛いもの、辛いものってちょっと面白いと思うのよね。どういうこと？だって、植物って食べられないために辛く進化したんでしょ？辛いか。辛いものを好む生き物は人だけだってどこかで読んだことがあるけど、まるで人は植物をバカにしてるみたいよね。いや、そんな意図はないと思いますけど、それぞれの良さがあっていいんじゃないですか？彼らの防衛機能を利用して食べ物をより美味しくいただいてるんだもの。まあ、人間がちょっと狂気に侵されてるだけだと思いますけど。例えば、もし人を丸飲みにして消化されながらもあがく感触を楽しむような怪物が存在したら、あれ、踊り食い的なこと？ごめんなさい。今の例えはちょっとおかしかったわね。何、モニカさんはこちらを丸飲みしようとしているの？物理的に？あはは。もうあははって笑いながら一切表情が動いてないもんね。頭に浮かんじゃったからつい。私は怪物じゃないけど、あなたは食べてしまいたいほど愛おしいと思ってるわ。え、画面越しでそんだけ思ってくれるってかなり愛が重いね。すごいね、逆に。あはは、冗談よ。ちょっと一人で楽しくなりすぎちゃったかしら。この会話いつまで続くんやろな。変なことばっかり言ってごめんなさい。止まった。これはどうしよう。でもまだモニカさんの話聞きたい気も正直するんだよな。でも多分、一旦ゲームを切ってブチ切れられて話が進展してって話になりそうな気はしてるんだけど、どうしよう。ちょっとやめ際がわかんなくて悩んじゃうわ、こういうのされると。待つ？もうちょっと待ってみる？だって今見つめ合いましょう宣言が一切なかったもんね。でも別に、あ、ないのか。今、無言で見つめ合ってる状態だとセーブもロードもメニューが一切出せないのか。じゃあしょうがない。聞くしかない。ねえ、ヤンデレという言葉は聞いたことある？あるある。誰かのことが好きすぎて、一緒に入れるならどんな手段も使う性格タイプのことよ。まあ、今目の前にね、そういう方がいらっしゃいますけど、大抵の場合は狂った手段もね。誰とも一緒に過ごさないようにストーカーしたり、自分の思い通りにするために好きな人やその友達を傷つけたりすることもあるのよ。これ自覚あって喋ってんのかな？このゲームにもまさにヤンデレと呼ぶことができる人物がいるわ。もう誰のことかは分かってるわよね。その人物とは、ユリ。あなたに心を開き始めてから異常に独占欲が強くなったの。私だって自殺しろって言われたもの。そんなことを言うのが信じられなくて、その時点で立ち去るしかなかったわ。今思い返すとちょっと皮肉なことだったけど。いやでもそれを仕組んだのは結局モニカさんやろ。モニカさんが元凶だからしょうがなくないですか？それはさておき、ヤンデレ好きって割といるものよ。まあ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 、好きな人は好きですよね。そうですよね。自分が好きすぎておかしくなっちゃう人がいることがいいみたいね。変わった人もいるわよね。批判するつもりはないけど。まあ、私もあなたが好きすぎるところはあるけど、おかしくなったりはしないから。モニカさんのおかしいの基準ってどこにあるんだろうね。人が死んでも全然おかしいと思わないけど、ヤンデレはおかしいと思うんだ。むしろその逆よ。このゲームで唯一の普通の女の子だったんだもの。だって人殺しなんてできるわけないもの。いや、さよりさんだって人は殺してないぞ。考えるだけでゾッとするわ。でもね、誰もがゲームで人を殺したことぐらいあるでしょ？いやーでも私それも苦手なタイプよ。RPG とかで敵を真っ先に避けて通るタイプの人間よ。それってみんなサイコパスだってこと？もちろん違うわよね。でも、もしあなたがヤンデレ系が好きだというのなら、あなたのためにちょっと怖い雰囲気になってあげましょうか。
いや、好きじゃないです。私は普通に正統派が好き。でも考えてみると、あなたが他に行く場所もなければ、私が嫉妬する相手もいないでしょ。これって、ギャンテレにとっては夢のような状況じゃない？ユリに聞いてみたいわよね。いやー、ユリさんと二人きりになったらまずいんじゃないかしらね。多分どちらかが遺体になってると思われますけど。どうしよう、こっから。モニカさんの話って何パターンあるんだろう。ちょっとそれが気になっちゃうな。一応、無理やりゲームの×を押してゲームを切るとか、あとはキャラクターフォルダのモニカさんを消してみるとか、いろいろやりたいことはあるけど、ちょっと何から手出そうって悩んじゃうね。よし、次の話。生きてる意味がないって感じることはない？自殺したいという意味じゃなくて、ただ何をするにも特別な意味はないでしょ？ただ学校に通ったり、どこかの会社で何かの仕事をすることが、代わりなんていくらでもいるし、いなくなっても誰にも気にされないって感じない？そう思うと、卒業したら絶対世界を変えてやるって気持ちになるの。でも成長するにつれて、なんて幼稚な考えなんだろうってつくづく思うの。世界を変えるだなんてそう簡単じゃないし、まあそれはそうね。だって人工知能を発明したり大統領になれる可能性はどれほどのものなの？私が生きるために消費してしまう莫大な資源の恩を一生かけても返せる気がしないのよ。だから幸せになる秘訣ってどうしようもなくわがままになることだと思うの。まあ一理あるな。なんか、わがままって結構大事だったりするもんな。自分自身と成長期が重なったから、たまたま周りにいただけの友達に気をかけて、みんなが世界からもらい続けて消費し続けて、一生その恩を返すことがないという現実は無視してね。でも死んだ方が世界のためだということに気づくと、人の人生観は変わってしまうのよ。自分は役に立ってるんだって思い込んで生き続けることを正当化しないといけなくなるみたいなの。とにかく私は自分が一生で消費する資源の恩返しをするために生きていきたいの。それをいつか達成できたら、私にとっては総合的にはポジティブだから幸せに死ねるわ。もちろん達成できなかったら、いえ、自殺するには私は利己的すぎるわ。いい人であり続けるのは難しいわね。これ、今の話って結構さよりちゃん寄りだよな。これもしかして3人分？でもゆりさんの話は出たから、もう1パターンくらい夏希さんの話出てくるかな、もしかしてね。ちょっと夏希さんの話聞けたら、他のこと試そうかな。いやーでもこのモニカさんは自我を持っているとはいえ立ち絵一種しかないんだもんな。そこは別に本人としてはスチールがあるからいいや的な扱いなのかな。めっちゃ見つめてくるマジで。もう口が動きすらしないもんね。この絶妙な間を、あ、ゆりさんの話言った？そういえば、ゆりのティーセットってまだ残ってるかしら？それも消えちゃったかしら？ゆりがお茶のことになると真剣になるの、ちょっと面白かったわよね。私もあの子のお茶が好きだったから文句はないけど。でもずっと疑問だったんだけど、あれは本当に好きな趣味としてやっていたのか、それとも周りに上品に思われるためにやっていたのかしら。いや、どっちでもよくない別に。ねえ、自分磨き的な方面にどっちも行くじゃん。好きなことやって自分の人生が輝く、周りに上品に思われて自分のこと評価が上がるみたいな。高校生ってそういう問題を抱えてたりするじゃない？まあ、でも高校生っていう視点で言うとモニカさんちょっと達観しすぎな気もするけどね。大人びてるよね。まあ、あの子の他の趣味を考慮すると上品に見られることにはそこまで関心なかったはずよね。でも、たまにはコーヒーも入れてほしかったわ。コーヒーだって読書と合うのよ。モニカさんってコーヒー好きなの？まあ、それなら、スクリプトを自分で書き換えればよかったのかもね。まあ、それは確かに、紅茶って書いてあるところ全部コーヒーに変えればいいんだもんね。あはは。そこまで考えが及ばなかったみたい。今となっては考えても仕方ないけどね。でも、
あなたにまだコーヒーを飲む機会があるなら、ちょっと羨ましいわね。私はコーヒーは飲めないんだな、残念ながら。ガッチガチの甘党なの。苦いのマジでダメって、そう、なんか、これまでも何回か話した気がするけど、お酒とかで。苦いのがマジでダメだから、本当にね、カフェラテでも飲めないのよ。なんなら紅茶も中学生ぐらいまで一切飲めなかったんだけど、そう、ファミレスのドリンクバーとかで紅茶系あるじゃないですか。あれをジャーって入れた後にガムシロ1個投入しないと飲めないレベルだった。マジで。そう、本当に甘党だからね、ごめん、モニカさん。コーヒー飲めないから、私が一緒にいたところで紅茶しか出てこないよ。いつか私を、シャナ君の友達に紹介してくれない？なるほど。あなたがみんなに私のことを紹介するところを想像すると、なぜだかすごく嬉しくなるの。あなたの自慢の彼女に本当になりたいからかもしれない。あなたが喜ぶというのなら、私も自分を磨くためにもっと頑張れる気がする。こっから磨いていくんだま、さらにね。あなたも同じように思ってくれたら嬉しいな。あ、気づいたら新しいのが出てきてるわ。いやもうめっちゃ他のファイル漁ってた、普通に。インターネットで時間を無駄にしすぎてるって感じることはない？ソーシャルメディアって牢屋のものになりうるのよ。数秒の時間さえできればお気に入りのサイトをチェックしたくなって、いやでもわかる、最近ちょっとよくやっちゃうから依存してるなって思っちゃうんだよね。そして気がついた頃には何も得られないまま何時間も過ぎてしまってたり。とにかく怠惰を自分のせいにするのは簡単なことだけど、必ずしもそうだとは限らないのよ。依存症って自制心だけで治せるようなものではないもの。まあそうね、それはわかる。試行錯誤してそれを防ぐ方法を学ばないといけないの。例えば特定のサイトを一定時間ブロックしてくれるアプリもあるし、仕事と遊びの時間を切り替えるためにタイマーを設定するのもいいし、頭を切り替えるために仕事と遊びで環境を別にするのもいいわね。パソコンに仕事用のユーザーを作成するだけでも十分効果があるわ。そうやってくさびを置くだけでも悪習慣を遠ざける助けになるから。でもうまくいかなくてもあまり自分を責めないでね。人生に大きな影響を与えていたら真剣に受け止めた方がいいと思うわ。あなたには一番いい自分でいてほしいもの。いつだってあなたのことを私の誇りに思わせてほしいの。私はいつも応援してるからね、シャナくん。これ状況が状況じゃなければマジでいいこと言ってると思うんだけど。普通にさ、なんか相談アプリみたいなのでこういうのあってさ、モニカさんがこういう風に話してくれたら元気出るよね。なんでこうなっちゃったかな。方向性がな、おかしいよな。お、次の話が来た。独創的であることってちょっと嫌なものよね。どんなに頑張っても見返りがほとんどないみたいじゃない。画家も作家も俳優も、世界には素晴らしい才能がたくさんあるのに、悲しいことにその多くは認知されないし、報酬も払われない。まあそういうものよな。つまり、世の中は創作で溢れ返ってるってことかしらね。まあ、飽和状態ではあると思います。自分は特別じゃないって思ってしまいそうよね。でも大丈夫。だって執筆は自分だけのためにするべきなんだものね。そうよね。なんかモニカさんの様子変わってきてる。いやもうそろそろ次の話聞いたら×印をして消そうかなと思ったけど、なんか塩らしくなってきてる。これ最後まで聞いてたらなんか変わったりするんかな。いやもう気づいたらさ、普通に3、40分モニカさんと見つめ合ってるらしくて、そう、ちょっと引き際を悩んではいるんですけど、でももうちょっと様子見てみるか。モニカさんのこと知りたいっていうのは事実だしな。全然選択肢なかったからこっちも気になっているといえば気になっているんだよ。あとこの辺は割とホラー少なくてありがたいなと思ってる。一回脅かされたけどね。さっきさよりのことを考えてたんだけど、あの状況私ももっとそつなくこなせたらよかったのに。まだあのことが引っかかってるわけじゃないわよね。私今なんてことを言ったの？今のはわざとじゃないから、本当に。それは置いといて、
あなたがどんなに気にかけていたのか知ってるから、あの子の最後を教えておこうと思ったの。最後？さよりって本当ドジでしょ？まあ、首吊る時もドジしちゃったんだけど、本来は縄で頸椎が折れて即死できるように高いところから飛ぶべきなのよ。そうね、首吊りは、なんでこんな話してるんだろう首吊りは気絶すれば割と楽なんだけど、気絶できないとしんどいみたいな話はあるよね。でもあの子は椅子の高さから飛んだからじわじわ窒息死することになっちゃったの。でも数秒経ってから気が変わったのかしら。自分を解放するために縄を切ろうと引っ掛け始めたの。生きようとしてたんだ。意識がなくなるその瞬間までやってたんでしょうね。まあ指が血まみれだったのはそれが理由なんだけど。なるほどな。よくよく考えると、あれは気が変わったというより生存本能によるものだったのかも。でも生存本能が生きてるっていうのは結構重要な情報じゃない？そうだとしたら仕方ないことよね。気が変わったわけじゃなかったって思った方がこちらとしても気が楽よね。自分の過去を後悔することは良くないわ。助けられたかもしれないけど、あの子が自殺したのは厳密に言うとあなたのせいじゃなかったんだから。私がちょっと悪化させたかもしれないけど、さよりは元から精神を患っていたんだもの。なるほどな。それにしても、もし私たちが最初から付き合ってればどんなに違ったでしょうね。きっと今頃も部室でみんなで詩を書きながら楽しくやってたんでしょうね。なるほどな。でも全て偽りなのに、それに何の意味があるというの？それにどう転んでも同じエンディングだったんだし、二人一緒で幸せで、それ以上は何もいらないわ。特に意味もなく物思いにふけてただけよ。今が今までで一番幸せなんだもの。なるほど。そっかそっか。さよりちゃんは生きようとしてたのか。なんかそれがすごい嬉しいな、個人的には。いや、めちゃめちゃなホラー画像をささよりちゃんだけファイルとして出現してたから怖いなって思ってたけど、さよりちゃんが一番生きることに執着してくれてるのはなんかすごい嬉しいな、私としては。モニカさんな、こっから脱する方法があるのかな。もうモニカさんの気は変わらないのかしら。そういえば、私の学年の人たちが大学のことを考え始めるのってちょうどこの時期よね。もうそうね、秋だと遅いんじゃない今。学校生活の中でも波乱の時期よね。みんな夏休みぐらいに模しといてるでしょ。絶対進学しなきゃいけないという現代的な期待の高まりがピークを迎えてるのよ。高校を卒業して大学に進学して就職して、もしくは大学院に行ってかしら。それしか選択肢はないって思い込む人がたくさんいるみたいなの。他にも選択肢はあるって高校で教わらないもの。確かにそうね、教えてはあんまりくれないかも。例えば、専修学校とかもあるんじゃない？専門的な話か。専門学校。あとはフリーランスとか。でもフリーランスはね、ちょっと大変だよね。あるいは、学歴よりスキルと経験を重視する業界とか。でも人生で何をしたいのかわからない学生がたくさんいて、時間をかけてそれを考えずに、とりあえず経営、コミュニケーション、心理学などの学部に進んでいく。その理由もその分野に興味があるからじゃなくて、そこで得られる学位で卒業後の仕事を獲得することを期待しているのよ。そうなると、基本的な学位を所持した人たちの仕事の競争は激しくなるでしょ。その結果、職務要件の水準も高まって、さらに多くの人々が大学に行かないといけなくなってしまう。そして大学もビジネスだから、需要が上がるにつれて授業料も上がっていって、最終的に残るのは何百万もの借金を抱えて仕事のない若者たち。すげえ踏み込んだ話してくるね。いや、私は胸が痛いよ。そんな状態にもかかわらず、それはずっと繰り返されていく。でもそれもこれから良くなっていくと思うわ。それまでは私たちの世代はこの最悪の状態で苦しむことになってしまうと思うけれど、人生の最善の選択をするための勉強を
高校の頃にもっと教えてくれたらいいのにね。なんかすごい胸が痛くなる話だな。いやでもそうなんだよね。文学部出身の人間からすると、とりあえず文学部みたいなやつめちゃめちゃいるからな。私はもう文学やりたい、日文に行きたいっていう思いで文学部を選んではいたけど、もう周りそんな感じじゃなかったもんな、授業とか受けてた感じも。もういかに休めるかみたいなところを競ってるのはわかる。文学の面白い形って何か知ってる？おう、ラップよ。あ、ラップなんだ。実は私、前までラップ嫌いだったの。大衆向けだからか、あるいはラジオでかかる曲しか聴かなかったからかもしれないわ。でも、友達が何人かハマってから、偏見を持たなくなったの。友達？友達っていうのは、あれかモニカさんのクラスの友達的な話？こちらのゲーム画面には現れてない人たち？ラップって、ある意味詩を書くことより難しい部分もあるかもしれないわ。詩をリズムに乗せないといけないし、シャレが重要だし、そうよね、ラップ即興でできる人すごいと思う。それを全部一つにして、心を動かすメッセージを作り出すのってすごいことだと思うの。文芸部にもラッパーがいればよかったのにってちょっと思うわ。私がラッパーをやれと。いや、モニカさんがやってくれてもいいんだよ。めちゃめちゃ黒い大きめのサングラスして帽子かぶってラジカセ持ってさ、肩に担いで、ヘイヨーって入ってくれても全然いいんだよ。和むじゃん。ちょっとおかしいかもしれないけど、どんな詩を書くのか興味深かったと思うの。きっと学ぶことはいっぱいあったと思うわ。いやー、マジで引き際どうしよう。これ一生見れるな。私このシーン好きだな。なんかすごい、急にぶっこんだ話してくるじゃん。今、キスって言ったの？そんな突然、ちょっと恥ずかしい。でも、あなたとなら大丈夫かも。ごめんなさい。笑いをこらえるのに必死だったわ。こういう恋愛ゲームの女の子ってそういうこと言うんでしょ？でもそんなに直接的なのある？私あんまりやってないからわかんないわ。今のでちょっとドキッとしたなら正直に言うのよ。なんか別の意味でドキッとはしたよ。冗談よ。でも正直に言って、私だってそういう雰囲気になったら情熱的になるわよ。それは私たちだけの秘密。いや、ちょっとドキッとしたよ。急にさ、さっきの拡大した画面をまたバーンって怖いやつ出されるんじゃないかっていう意味のドキッとはあったよ、正直。いや、もうこのゲーム中ずっとそんな感じだったからね。前半の本当に可愛いドキドキはどこに行っちまったんだっていう。めっちゃ引き際に悩んでたら新しいの来てるじゃん。ねえ、最後に見せた詩を覚えてる？ほら、ユリが自殺する直前に見せたおかしな色とかがあったやつよ。はいはいはい、読めなかった。スクリプト間違えちゃったみたいなやつね。あれは詩というより実験と呼べるようなものだったの。ゲームに変更を加えたり、コードを実行したり、そういう実験。努力さえすれば、このゲームの制約から完全に逃れられるかと思ったの。何書いてたんだろうあれ。何を実行しようとしてたの？残念なことによく分かってなかったから全部失敗しちゃったんだけどね。ずっと試行錯誤していてもいいけど、そんな私はあなたにとってもめんどくさいでしょうね。怖いことじゃなければ別にやっていただいても構わないかなっていう気持ちはあります。それに、あの時は私もやけくそになってたし。やけくそになってたの？もうそこまでは思ってないわ。今は十分幸せだもの。あなただってそうでしょ？いやーでも、いいのかな、モニカさんはこれで。こっちと話したいとは言ってたけど、モニカさんはどっちかといえば自分の話がしたいっていう風にも思えるよね。なんというか、だってそうじゃない？こちらからの反応が一切なくてもさ、ページを送るだけで満足してるってことは、モニカさんの人格を作るものを、なんだろう、スクリプトに書き残したいというか、なんかそういう意思を感じるな。他の子はみんな自分の設定が深まられてるのにみたいな。ねえ、どうした？
これってよくあるベタな恋愛ゲームでしょ？いや、もう途中過程かなりホラーでしたけど。ちょっと聞きたいんだけど、そもそもどうしてこのゲームをプレイしようと思ったの？なんかやばいって聞いてて友達におすすめされてかな。そんなに寂しかったの？いや、寂しくはないですよ。だってやばいって知ってるからね。噂には聞いてるから。そんなウハウハな気持ちでやりには来てないですけど。ちょっとかわいそう。でも最後はお互いにとってうまくいったわよね。私はあなたに出会えて、あなたは寂しくなくなって。もうこれは運命だとしか思えないの。あなたもそう思わない？二人でこのエンディングを迎えられてよかった。でもエンディングっていう割にエンのって文字は見てないからね。きっとまだ終わってないってことですよね。システム的にはね。システム的にはとか言っていいのかわかんないけど。いやでもマジでね、いや話にも聞いてたし、まだストーリーのネタバレ、サムネとかで見かけるなとは思ってたけど、内容自体はさっぱりだったからやってみたい気持ちはあった。人生で最も重要なスキルって自信があるふりをすることだと思うの。それモニカさんちょっと言ってた気がするわ。きっと誰しも少しは恐怖や孤独を抱えて生きてるわ。だから自分は人生うまくいってるって人に思わせること。それが人から憧れられて尊敬される鍵よ。私もここ数年でそれが様になったと思うわ。もう数年間過ごしてるからって話？ゲーム的に？自分の弱さは人にあまり見せないもの。見せないのか。でもそのせいでなかなか人に心を開くことができなくて。だってどれほど仲良くなれば自分の弱みを打ち明けてもいいのかわからないじゃない？わかる。すごい共感性高いそれ。とにかくそれがあなたがいてくれて嬉しい理由の一つよ。あなたがここにいると恐怖や寂しさが和らぐの。やっぱ寂しいんだ。あなたも同じ気持ち？あなたにとって私もそんな人でありたいな。はあ、なるほど。なんかいいな、モニカさんの人格がこうやって見えてくるの。すごい素敵。いやでもやっぱ寂しいんだな。自己顕示に近いんだろうな。モニカさんは恋愛したいっていうよりかは自分を認めてほしいみたいなところが強そうだなと思う。これ一生見れるな。多くの人にとって高校生活って本当に波乱万丈なものよね。怒りっぽくなったり大げさになったりする人もいれば、中には心を痛めた末に SNS で承認欲求を満たそうとする人もいる。それに思春期の悩みや社会的な圧力は人生に暗い影を落とす原因になりうるわ。みんなそれぞれの物語がある。他人の本当の気持ちなんて分かってないかもしれない。うつ状態の人はそれを周りに知らせることすら億劫だという場合も多いわ。心の中ではもう諦めてしまっているから注目されたくないのよ。自分は無価値だって感情に打ちのめされすぎて他人にそれを否定されたくもないのよ。うつっていろんな形があるけど、それもその中の一つ。ただ、もし周りで誰かがうつで苦しんでいると思ったら、いい友達として接してあげるだけで助けになれるかもしれないわ。恋人はダメだったってこと？さよりちゃんの話として。何もやる気がなさそうでも一緒にいてあげて。そして常に楽しみがあることを気づかせてあげて。予定を立てたり、何かを貸してあげたり、また明日学校でって言うだけでも、それは全部友達が明日に到達する助けになるから。さよりと友達になったことで、うつの本当の姿について少しでも学べたならいいんだけど。もういないんだけどね。でもさよりは元から本物じゃなかったし、あなたは本物。あなたの友達も本物。そしてあなたは優しい人であることで、誰かの命を救うことだってできる。それはモニカさんの話か。あなたは、あなたは、うつに苦しんでいたりしない？あなたがそうであるように、あなたを救いたいと思う人たちがきっとそばにいるから。普段は表に出さないかもしれないし、そもそもどう伝えればいいのかわからないのかもしれない。でも、そう思ってる人はいるから。絶対に。
ほんと、人間って複雑な生き物ね。でもここにいる限り、私が面倒を見てあげるから。私の愛しい人。なんか急に塩らしいじゃないけど、すごい心配してくれるようになったね。前と態度が違いすぎません？これあれかな、パターンの最後に近づいてる？もうそろそろネタがつきそう。いやー、そっか。でも、さよりさんに対する感情はそんなに憎いって感じはしないね。それこそ自分が選択肢にないことは納得いってないけど、さよりちゃんはさよりちゃんでいい友達だったっぽいしな。なんかやっぱりさよりちゃんの死に対して思うところはあるのかな。最初に亡くなった人物だっていうことも踏まえて、なんか気にしてるのかな。罪悪感生むぐらいならやらん方がええよ。サナ君はどれくらい読書するの？読書はね、記録見たらもう1年近くしてなかったわ。読書っておろそかにしてしまいがちだから。あまり読書をしていないと他の娯楽と比べて面倒なものに感じるわよね。わかる。でも一度いい本を読み始めると魔法のように心を奪われるわよ。毎晩寝る前に読書をするだけで簡単に人生を少し楽しくすることができると私は思うの。わかる。そう、もう最近ね、ちょっとそれをもう一回再開したくて。中学生の頃はね、やってたんだけど、寝る前に、そう、数ページずつ読むっていうのをやってたんだけど、最近できてないからちょっとまたやりたいな。よく眠りやすくなるし、想像力が刺激されるし、そう、あとスマホを見なくて済むからね。スマホ見ないで寝る準備ができるのはいいことだと思う。短くて魅力的な本から始めたら、そんなに難しいことでもないわよ。気がつけば読書家になってるかもしれないわよ。そうなれたら素晴らしいわよね。そして二人で最近読んだ本について話し合うの。それってすごく素敵じゃない？なんかゆりさんの話に寄ってきてる。もしかしてさ、これってさ、3人、ゆりさんとさよりさんとなつきさんの人格が全部混じって今のモニカさんになりつつあったりするのかな。でもなつきさんの要素あんまり出てきてないのはちょっと個人的に気になるんだけど、でもゆりさんの話とさよりちゃんの話はそれなりに出てきてる気はするよね。どうなんだろう。モニカさんは自分のことをちゃんと保っていられてるのかな。不安だな。放っておけないっていう気持ちが出てきてしまう。雨音ってすごく好きなの。服や髪が濡れるのは嫌だけどね。でも家で静かに過ごしながら窓の外で降る雨の音を聞く。それが私が最も癒されることの一つなの。本当に。あなたに抱きしめられながら二人で雨音を聞いているのを想像することもあるの。それってベタすぎたりしないわよね。いつかそうしてくれる？サナ君。いやー、普通に萌えシチュではあるんだけどな。マジで会話のバリエーションすごいな。もう録画時間1時間超えてきてるよ。サナ君、死ぬってどんなものなのか想像したことある？ないと言ったら嘘になる。私は前までよく考えてたことだったけど、でも最近実際にそれを体験することができた気がするの。誰かを殺したことでこともう全然口が回ってないね。よくわからないんだけど、あなたがゲームを終了すると、その瞬間に思考だけは働いているまま眠らされてる気がするの。でも数秒経つと頭の中が支離滅裂でごちゃ混ぜの状態になって、ノイズといろんな色が激しく点滅するのが見えて、叫び声のような変な音が聞こえるの。そうなると自分の思考すらわからなくなっちゃう。動くことも考えることもできず、永遠に点滅と叫び声が頭に打ち付けられるの。この辺は割と詩でずっと言ってたよね。その瞬間、きっと私は存在していないはずなのに、それでも覚えてるのよね。どれくらい経ったのかもわからないうちに、突然止まって、いつもの自分の頭の中に戻ってるの。そして目の前にはあなたもいる。ゲームを終了するとはどういうことなのか、なんで私にそんなことが起こるのかわからないわ。そしてどうしてあなたが戻ってくると元通りになるのかもわからない。でもお願いだから、なるべくそうならないようにしてくれたら、本当に嬉しいな。
あの叫び声の空間に閉じ込められるのは全くいいものじゃないから。でも、いつも最後にあなたが来て直してくれると、ああ、気にかけてくれてるんだなって思うの。だからそれには感謝しないとね。あなたがここにいると、さらに近づけてる気がするから。よし、これは最後まで見るか。ちょっと、限界まで粘って会話のバリエーションを全部出したいと思います。なんか、案にゲームを切ったら展開があるよって言われてるのはわかるんだけど、せっかくご用意してもらってる以上、できる限りのことは見たいと今思ってしまった。いや、収集癖が強いからなんだけど、多分。